唇塗りたい。完全に寝起きの顔。こんばんは。めっちゃ眠くて眠くて帰ってきてからちょっとだけ寝ました。40分50分ぐらい。こんばんは。ちょっと寝起きすぎて声があれなんですけど、今日は最後のオンライン握手会でした。やばくない？最後来る、最後って来るんだっていう、なんかすごい全てが金色仕様なんだけど、何なんだろう。今日は朝からってか11時じゃ12時から3時間でありがとうございました。すごいこの金色が負担なのかわかんないけどカクカクしてる。みんなは見えてますかね。ゴールデンウィークだからなのかな。今日はそのおしゃべり会、振り会が始まる前に美容室に行ってきました。ちょっと綺麗にしてたのに寝ちゃったからちょっとあれなんですけど、予定に合わせて染めたかったけど、もう5月じゃ4月はお休みないのでもう今行くしかないと思って行きました。午前中に朝起きて、やっぱすっぴんでさ美容室行くの嫌だから起きて、9時からだったからもっと前に起きてメイクして行ってって感じでした。めっちゃ寝た。申し訳ない、寝ちゃって。でもその時ちゃんと鏡見れてなくて、普通にありがとうございましたって半分寝てるみたいな状態で出てきたんだけど、事務所に着いて鏡見て、えめっちゃ可愛い髪色ってなった。これを絶対あの時にするべきだったんだよなって思ってたんだけど、もう眠すぎてできなかったんだけど最高です。ちょっとね暗めにしてもらいました。やっぱね明るくなるから、どうしてもそれはそれで好きなんだからいいんですけど、また一旦この暗くできるっていう楽しみが増えます。髪を染めると、でも地毛と同じトーンぐらいなんだけどちょっと抜け感ある色みたいな色になっております。どうかな、髪の長さは特に変えてないです。ちょっと整えてもらったぐらい。はやったーさんパワーありがとうございます。この辺スージェイさん金ピカクマありがとうございます。金ピカクマトリートメントもしたからサラサラです。私初めて福岡で美容室行くんやけど何色がいいかなって、おいもちゃんはいつもグレー系ですって言ってる。卒業公演地毛色にしてほしかったからって、でも10日後は違う色してるよ多分また。ごめんなさい、この色じゃないと思う。
でもそれも考えてにしてもらったから、まあどんな髪色になってるかわかんないんですけど、本当はね直前に染めたかったんですけど、ちょっと別でちょっと染めておきたいタイミングがあったので、もう今染めた。あのなんて言うんだろうな、その色落ちが色落ちするから変わるよって意味で、そのなんか染め直すから変わるよって意味じゃないけど、まあちょうど2週間後なので、まあまた別の感じになってるかなって。本当はねどっちも染めたかったけど、さすがに私の髪の毛が死んでしまうので。ブリーチとかしてないけど、さすがにね2週間おきに全頭染めると、私結構髪の毛細いので怖い、さすがに。しかもさ東京行くとさホテルでってやっぱなんか色落ちする気がするんだよね、東京の水いつもと違う気がしちゃう。多分そんなに変わんないのに、感覚だいたいさ、そのあの東京行ってる時とかってさ、コンサートの帰りとかすごいヘアアイロンすることが多いから、多分そう感じるんだと思う。福岡戻ってきた時に色落ちしたなって。でもあんまりなんか色落ちしたからってキンキンになったりしないので、私はそんなに。私的にはやっぱ毎日自分の顔髪見てるからあんまり変化わかんないんだけどコンサートとかやると髪の毛濡れてる時間が多くなるから、汗で。やっぱ一番の色落ちの原因とか理由って、その濡れた状態で放置すると結構落ちやすかったりするので、そうだから髪染めてからはできるだけ早く髪乾かすようにとかしたりする。一回ハイトーンにすると色落ちひどくなるって、まあねそうだよね。あのブリーチしたら落ちやすいけど色も入りやすいっていう、いいとこ惜しいとこ悪いとこじゃないから別にあるけど、ちょっとね髪質的にちょっと抜くのは怖いなっていう。でもとりあえず今の髪型も、間違った、髪色も可愛い。きっと1週間後も2週間後も可愛い。3週間後ぐらいからは来週染め直そっかって思ってるそう、かな。2週間後ぐらいだったらちょうど別に根元の生え際も気にならず、でも色もちょっと変化してぐらいの感じになるかな。楽しみにしております。まどっちにしてもステージだったらちょっと明るく見えるしね、光当たって。どっちも好き。1週間後も2週間後もいつも。そろそろ1ヶ月経つぐらいはちょっと気になるけど、気になるってか、おお明るくなったなーみたいなぐらいかな。なんか聞いたことない通知音になっちゃった最近。全部 LINE 以外ポン違うか。今のはラインですね。でも結局なんかいつも一回染めてからずっと同じ系の髪色にしてる気がする。毎回なんかピンク系とか入れたことない。こっち系がいいと思ってるから赤み系よりこ
ち系が似合うと思うから自分的に。いいね、画面越しでも染めたてほやほやなのでいい感じ。美容師さんにおすすめとかはされないのって、もう言っちゃうからね自分で、こういうのでって悩んでたらおすすめしてもらえると思うんだけど、あの基本的に言っちゃうから。ブルベにはそれが似合う感じって、まあ、ピンク系も別に全然いいと思うんですけど、これぐらいがいいかなっていう感じ。汗かくしね、として私、まあ、なんかピンク系って言ってもそんななんかブリーチしてないとがっつりピンクっていうよりはちょっと赤髪っぽいピンク濃いめになるから、そうみんなが思ってるピンクと違う。 そうああいうなんかその薄めのピンクとかハルタンさんがしてたみたいなピンクはもうしっかり色抜かないと絶対に入らない色なので、地毛には絶対入らない、地毛っていうかブリーチしてない髪の毛、うん、って思う。とりあえずサラサラで嬉しいです。ピンク意地は痛むよって、だよね絶対したいって思ったことないけど想像できん、自分が自分のハイトーン。ま、美容室行きましたという報告でした。めっちゃさおしゃべり会でさ、そのメールで言ってたからちょっと別の場所に行ってから、ってみんなちいかわの何に行ったのって言ってた。美容室だよって言ってた。まあ画面越しだとあまり分かんないからね。ね、見て可愛くない、ビッグぬいぐるみにボス乗ってる。超プリティ。最近ずっとこの状態。可愛い乗せてる。ね、チラ見えが可愛い。可愛い。ここが可愛い。お口がムッてしてて可愛い。これでまた私の寝る場所が狭くなりました。いいんです。もう私のベッドはモモンガのものだから、私は空いてるところで寝ます。明日さ、久しぶりのさ2回公演だからさ、早く寝たいけど確認もしなきゃいけないから、お風呂に入りながら動画見たりとかしようかなって思ってます。なんかいつぶりなんだろう2回公演ってぐらい本当にしてなくて、下手したら1年ぐらいやってないんじゃないかって思うぐらい。やってないよね。本当に偶然たまたま、別になんかNG 出してたとかじゃなくて、全然そう本当に偶然たまたま、そのパジャドラに出てから、そう出てたら2回公演の時もあったと思うんだけど、そうなかったからあんまりないじゃん、目撃者ってないから、その絶対どっちかパジャドラって感じだったから全然寝なかったんだけど、今回なんと演目が違う2回の公演
公演の2回、こなんて言ってるか分かんなくなっちゃった2回公演なので。でもね、仲間がいるから意外と結構そこそこ5人6人ぐらい、ちょっと忘れたけど6人もいないか、5人近く仲間がいるので、2回公演仲間が、1人だったら絶対無理だった、1人だったらあーもうきついってなってたけど、え結構いたな、1、2、3、やっぱ5人や、私含めて6人ぐらいいます。でさ、あさっても公演あるし、お昼公演でもう残りのお昼公演ほとんど出ますのでびっくりだけど、こんなにさ残り2週間でさ公演に、公演もあってコンサートもあってってなかなかないよなと思いながら、思った以上に大変だなって、お昼公演ってだけで大変だなって思うけど、まあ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 、どんたくもあるしね、最後突っ走っていきたいと思います。来週、あさって、しあさってかはまたリハーサルがあるので確認もしつつ、日曜月曜と頑張りたいと思います。気づいたら卒業してそうだね、そうだよ本当に、え明日ってなってると思う。そうで、まだまだ覚えることもありますし、あれですけど頑張ります。そんな感じでございます。えぐ、思ったより、なんかさ全然なんか最後公演ないって言われてたけど、みんなにも全然ないねみたいな、どこがって感じよね全然あるっていう、まさかまさかこんなにあるとは思っていなかったけど、頑張りましょうかねもうやるしかない、なんか出るって言ったの自分やし、ここまでと思ってなかったけど、任せてたらこれもです、あれもです、それもですって、なったわーって。でさ、みんなもさやっぱ卒業公演控えてるからさ、なんかそのみんなね、ほとんど多分来れないっていうか、その 100M があるとかさ、なんかそういうの、そういう人は全然余裕あったから応募したと思うんだけど、そうじゃない人はさ応募しないからさ、みんな来ないかもなのって思ったけど、ゴールデンウィークだから結構みんな、あの他のファンの方、私のファンの方以外も多分あの来てくれるみたいだし、で二次募集やったところもね、その結果が決まった後だから、卒業公演の応募したよって方もいたのでよかったですしびれた。今日はね30分ぐらいだけの予定なので、とりあえずおしゃべり会オンラインか、ありがとうございましたあのにする予定で配信してます。やっぱ全員と振り返りだからさ、全員と会えたわけじゃないからって思っての配信です。昨日の目撃者も平日なのに満席だったねってね、やっぱ久しぶりの公演だったからっていうのもありますね、きっと。明日頑張ろう、不安だな久しぶりすぎて、
なんとかするしかない。まあ最後のパジャドラまではほぼノーマルパジャドラですので、あんまりなんか期待しすぎると続報ってなるので、そんなにです。まあそもそもなんかそこまであんまりやってないからあれなんだけど、そう明日さ、たまたまさ、本当に偶然たまたま4期が揃ってて、本当にたまたまで、最後はまだあるって分かってて、私それいつって分かってなかったけど、とりあえずその日が最後じゃないっていうのは分かってて、まあそのね出てたんだけど、メンバーがだからみんなさそれが最後だと思ってて、まあそのさ5月に入って11日が卒業公演で、ね、そんなギリギリでやると思ってなかったっていうか、そのみんながねきっとこれが最後だろうって思ってたのか、すごいおしゃべり会でみたいな、ちょっと期待してもいいのかなその日みたいな、めっちゃ言われたけど、私本当に4期が揃ってるって、3人が揃ってるっていうことすらあやふやなくらいの、なんかそういえばぐらいの感じ、なんか別にその最後って思ってないから、だからえ何がみたいな、なんかね28みたいな感じで言われても、なんかえ何がみたいな思ってたんだけど、みんなからしたらなんかすっとぼけてるみたいな感じに思われたのか、いやまたまたみたいな言われたけど、私え何のことみたいな思ってたら、4期が揃ってるって言われて、あ本当にたまたまだよみたいな、それなんか3人私が最後のパジャドラだから集められたとかじゃなくて、本当にたまたまだよってなった。違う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 、すごい何人にも言われて、本当にすっとぼけみたいな、なんかそういう風にしてるみたいな感じにね思われて、いやいやいやって言われたけど、本当になんか何もそんなつもりじゃなかった、本当にたまたまでした。だから別に明日は普通にいつも通りなのですいません。そうなんか普通に見てもらって大丈夫です。明日は本当に偶然たまたま3人出るってだけです。本当に気づいた時笑っちゃった、あそういうことと思ったけど違うっていう。明日そう期待しすぎて見る、楽しみだなって見るのは全然正解なんですけど、めっちゃ期待して見ると違うのでごめんねってなっちゃうから、ちょっとあらかじめ言っておきます。そんな感じ。夜公演はね渋井ちゃんの生誕祭なので楽しみ。全然お昼はその期待楽しみにしてていいけど、全然楽しみにしててほしいけど、なんかその変な期待すると違うよっていうやつ。なんかそう思ってる人もいたから、一応違うやんけって言われても困るかな。そうです。そう思って応募したのにって言われてもちょっと本当にたまたまだからごめんねってなっちゃう。本当にめっちゃ本当にってぐらいめっちゃ言われたの、その日はね、そのまだなんか最後
ってじゃないよとも言ってなかったし、なんか私的にはある予定だったから、まだだからその何も言ってなかった。結果すごい期待されて、否定して、否定っていうかそのなんか違うよみたいな感じで言ってもすっとぼけと思われ、だから未だになんかそのこうすっとぼけてると思うかもしんないけど本当に違うのでごめんね。ってくらい本当に言われたの、めっちゃ楽しみにしてるね3人だからねみたいな。へーってなっちゃった。ほらまたまたってそう言われたの実際に。でもなんかいやってだでも何言ってもさすっとぼけになっちゃうからもう何も言えんかった。まあ MC もね3人揃うことないので、ポジション的に偶然たまたまだけど、それはハジドラはねポジションで途中の MC が決まってるので、まあ頑張りますか。この後お風呂入りながら確認して一通り踊ってから寝ようかな。早起きなのでね、まあ今日よりはゆっくり寝られるけど、普段はお昼ぐらいまで寝られる日は寝ちゃう私なので十分早起き。今日もさめっちゃ早く起きたから、あの2部目3部目の間ぐらいがめっちゃ眠くて、そうで間の5分ぐらいで寝ちゃって、あーやばい次めっちゃきついって思いながら、そう思いっきり頑張って目覚ましてやった。で終わってご飯食べてお腹いっぱいとまたバーって眠くなって、でもね1時間しかないから、あの休み時間がました。そう5分で寝れちゃうぐらい眠かった。話してたらさそんなことないんだけどさ、頭動かしてるし、ね、喋ってるから。いつもは横にならないとなんか寝れないけど、もう普通に座ったまま寝てた。早起きしたから慣れないことするから。でもそれからはもうあっという間に終わった3時間。机では寝れないかな、こことかってことだよね。寝れないかも、分かんない。で寝ようとしたことないかも、こうやって。でそのまま終わって帰りの車両でももう寝ちゃって、でガチャガチャしに行ってももは出ず、最近ガチャガチャめっちゃももの桃率めっちゃ高かったけど、そのせいもあってか引けず帰ってきてもう一回寝た。もものさチャットでも書いてあるんだけど、もものさ新しい被り物をさ買ってあげたくてさ、再販してたから、ちょうど猫の被り物が、だからモモンガ以外のねやつが出たらウサギとかさ被せてあげたいなと思って、ね、回したんだけど、まさかのまだ開けてないけど、まさかの抗いをゲットしただけっていう
もうこの1回がもしかしたら今日のモモンガンにつながったかもしれないのに別の形で出しちゃうっていう、まあいいんだけどさ洗い替えでって思ったけど、ぬいもちゃんとねお揃いでつけてあげようかなって思います。ちょっと今近くにないからつけれないんだけど、パーってなったね。ちいかわとさももんがはさ原作でっていうか漫画ではさちょっとあの仲良くないからあえてかぶせてあげたいなとかさ、なんかうさぎにはさももんがかなわないからさかぶせてあげたいなとか思ってたのにまたももが出ちゃった。可愛いんだよね絶対これも他のも、だからもう一回って思ったけど500円だからさ一回だけにした。ぬいもちゃんにかぶせても可愛いので、おしゅしゅめです。可愛いうさぎ可愛いな、シーサーも可愛いな、ももが一番可愛いけど足しびれた。この1回がこの1回の分のもも運が使えなかったのがちょっと悔しいけど、許す。そろそろ終わろうかしら。ほぼ雑談配信だったけど、みんな今までおしゃべり会とか参加してくださってありがとうございます。けどきっとまた卒業前とかにもねまた感謝を伝えるタイミングが来ると思うのでまたその時に話したいと思います。とりあえず今日はありがとうございましたということで一旦ご挨拶でしたこんな感じで今日は終わりたいと思います。明日2回公演、明日から3回公演か、だから2日間で、なので元気はつらつ飲みながら頑張りたいと思います。それでは See you again、 また来て again、 おいで、あれ転がった。偉そうにしてる。バイバーイ、またねー。